はい、こんにちは。元機関投資家トレーダーの堀江です。今回の動画では最初にナスダックと NVIDIA、その後に為替でですね、大きな変化が起こっている通貨ペアがありますので、それについて少し時間を使って解説しまして、最後に日経平均の話をして終わりたいと思います。ぜひ最後までご視聴いただければ幸いです。では早速、ナスダックなんですけども、この動画収録しているのはですね、2月8日土曜日でして、昨夜ですね、雇用統計の方発表されました。雇用統計のね、結果として、利下げ期待の後退がありまして、米国の10年債利回りが上昇して、その後ですね、さらにトランプ大統領のですね、関税に関する発言なんかもあって、金曜日の米国市場の方、3指数揃って下落という状況だったわけですね。ナスダック100ですね、最近、レンジっぽい動きがずっと続いています。ただしですね、非常に分かりやすいポイントが2つありまして、レンジの上限であるこの高値を超えれば、日足の方でも上昇トレンドが明確に発生することになりますし、逆にですね、日足の方でこちらの安値を割り込むということになると、日足の方で明確に下落トレンドが発生するということになります。22,093ポイントを超えると、日足の方で上昇トレンドが発生して、2694ポイントを割り込むと、日足の方で下落トレンドが発生するという状況です。ですから、この間ですね、どれだけ上下動をしていたとしても、ただのレンジ内の動きで、特にトレンドに影響するような動きではないということです。はい。では、NVIDIA のね、動き見ていきたいんですけども、日足の方で下落トレンドの方が終了しました。日足はですね、こちらが主要な高値になっていて、この高値を超えていったわけですね。で、ちょっとギャップダウンなんかもあるので、波動がちょっと分かりにくいかもしれないので、引いてみますと、このような形で、下落トレンドだったわけですね。ですから、こちら、主要な高値を超えた、下落トレンドのですね、主要な高値を昨日超えたので、日足の方で下落トレンドが終わったと。で、同時にですね、よく見ると、日足の方でこういう上昇の N 波動が起こっていましたので、日足の方では今上昇トレンドになっているという状況です。ただ、日足では上昇トレンドにはなったんですけども、週足では引き続き下落トレンドになっているという状況です。今、週足で言うと、下落の調整の4波動目ということですね。1、2、3、4と。4波動目の調整中ということになっています。調整中といっても下落トレンドなので、調整だと上昇ということになるわけですね。で、月足では今上昇トレンドの方ですね。こちらの主要な安値を先月割り込んでいるので、月足の長く続いた上昇トレンドが終了して、今月足ではトレンドがない状況ということになります。もう一度申し上げますと、月足ではトレンドがなく、週足では下落トレンドの調整中、日足では上昇トレンドと。今後重要なポイント何かというと、週足の下落トレンドが終わるかどうかっていうことになってくるわけですね。では週足の下落トレンドが終わるポイントどこかというと、こちらの高値ですね。148.97 ドルをね、超えるような上昇になってくると、週足の下落トレンドが終了するということです。こちらの高値ですね。ちなみにですね、前々回ですかね、YouTube の方で申し上げましたけども、今週ですね、大きく NVIDIA が上昇するとしたら、どういうことが理由なのか、テクニカルの観点から前もって申し上げていたんですけど、何かというとですね、こちらですね、地高スパン。地高スパンがローソク足に弾かれて、弾かれた方向に動くっていう、そういう習性があるっていう話をしてますよね。この地高スパンの修正にご興味がある方は、前々回の動画ですね、ぜひご視聴いただければと思います。では、為替の方に行きたいと思うんですけれども、大きな変化が起こった通貨ペアっていうのは、オーストラリアドル円とニュージーランドドル円の通貨ペアなんですよね。月足のチャート、まずオーストラリアドル円なんですけれども、こちら見ていただくとですね、お分かりいただけるかもしれないんですけども、直近の動きご覧になっていただくとお分かりんですが、このように、トレンドのない状況からこの下落の N 波動が起こった。つまり、主要な安値を割り込んだことによって、月足のですね、円高トレンドが発生しているんですね。現状ですね、オーストラリアドル円は、月足で円高トレンドになっています。で、それはニュージーランドドル円も同様なんですね。ニュージーランドドル円も、主要な安値割り込んで、ニュージーランドドル円もですね、月足の方で、このような動きになってまして、下落の N 波動が起こっていますから、月足で円高トレンドが発生しています。オーストラリアドル円、ニュージーランドドル円ともに、月足の方で今、円高トレンドが発生している状況です。ですが、ヨーロッパの方の通貨ペアのを見てみると、こちらユーロ円の月足ですし、こちらポンド円の月足、あとこちらのスイスフラン円の月足なんですけども、まだですね、月足の方で円高トレンドの方にはなっていません。ちょっとなりそうなね、状況になっているんですけども、まだ現状では、現状というのはこの動画を収録している2月8日の段階では、まだ月足の方では円高トレンドにはなっていないです。で、皆さん多くの方がね、関心あるのドル円だと思うんですけども、
ドル円の方、月足はですね、円安トレンドがこのように、発生していたわけですね。月足の方で。で、現状月足の円安トレンドが終わるポイントどっかというと、12月の安値なんですが、こちらの安値割り込むと、148.64 円ですね。ここまで円高が進んできますと、月足の円安トレンドの方が終了してしまいます。これ週足のドル円のチャートなんですけども、雇用統計の前にですね、実は一旦ですね、151円をね、割り込む水準まで円高がですね、進んできていたんですよね。でところが、こちら、移動平均線の25週移動平均線と75週移動平均線、あと、一目均衡表の雲のね、加減もあるんですけど、そこら辺がちょうど重なっている部分で、なおかつ価格の節目ですね、151円という価格の節目があってですね、雇用統計の前にですね、戻っていたんですよね。こちらですね。こちら151円をちょっと割り込むようなところまで突っ込んでから雇用統計の前に戻っていったんですが、結局雇用統計後にですね、もう一度ですね、151円を割り込むかどうかトライしに来たんですが、再びサポートされて今戻っています。ですから、151円を割り込むことなく、今週の取引を終えたわけですけども、ここのですね、テクニカルポイントが集中している場所を割り込むような円高になってくると、何がまずいかっていうと、先ほど月足で見ていただいた月足の円安トレンドが終わる水準の 148.64 円にですね、接近してくる可能性が出てくるわけですね。そうすると、月足の方でですね、円安トレンドが終了してしまうことになりますので、ますますですね、円高が進んでしまう可能性が出てくるということなので、来週の相場でですね、今この151円の水準を、抜けてくるような円高が進むかどうかっていうのは非常に大きな注目ポイントになります。もしここ151円をですね、突破してきて、さらに円高が進むようだと、148.64 円までの円高もあり得るという状況ですね。でそうなると、最後に日経平均の話なんですが、日経平均にとっても円高が進むっていうのは、よろしくない話になってくるわけですね。はい。これ日経平均のね、週足のチャートなんですけども、こちらですね、本当見ていただきたいんですけど、どんだけ長い間レンジになってんのっていう話で、レンジ相場が続いているわけなんですが、1月の下旬にですね、この、レンジの上限をね、超えるような動きを見せていたんですが、結局終値でレンジ上限を超えることができなくて、叩き売られてですね、現在ですね、下落になっていまして、金曜日ですね、38,370 円で取引終了してるんですけど、ここら辺のですね、ここら辺のラインがですね、結構意識されてるんですよ。こことここの辺の安値結んでいったところで、ここ止まってますし、ですから、来週以降ですね、こちらのラインの方を割り込んでくるかどうか、つまり38,000円をですね、割り込むような動きになってくるとですね、とうとうレンジをですね、下限にブレイクというような話になってきます。で、先ほど為替の話しましたけど、オーストラリアドル円とね、ニュージーランドドル円はすでに月足の方で円高トレンドになってますし、ドル円も151円がですね、結構重要なポイントになってきていますので、さらに円高がね、進んでいくと、日経平均もですね、レンジのね、下限を下にね、ブレイクしてしまう可能性がちょっと出てきているということで、為替の動きとものもですね、ちょっと来週はかなり注目だなというふうに思いますね。レンジはですね、どっちにブレイクするかを事前に当てるっていうのはかなり難しいことなので、終値ベースでブレイクしたのを確認してからそっちの方向についていくっていうのが、最も失敗の少ないトレード方法だと私は思ってるんですよね。ですから、自分のね、相場感で、上にブレイクするとか、下にブレイクするとかって思うんじゃなくて、来週のね、相場でちゃんと確認していくことが大切だなと思います。はい、いかがでしたでしょうか。今回の動画面白かったと思っていただけた方は、ぜひチャンネル登録と高評価ボタンの方よろしくお願いいたします。では引き続きトレンドしっかり見極めて儲けていきましょう。